ストライズプロダクツ株式会社は日本で最も歴史が長く国内最大級のキャパシティを有するサービスビューローです。30年間 3D プリンターを用いた試作品制作と 3D プリンターの装置販売サービスを提供しております。2020年から新たに 3D プリンターによる最終製品制作サービスを開始しました。弊社は HP ジェットフュージョンにおける国内最大級の造形キャパシティを誇り、日本唯一の HP デジタルマニファクチャリングネットワークパートナーとして認定されました。今回トヨタ自動車様から受託製造を請け負った部品は AI バスケットボールロボット Q3 の外装部品となります。具体的には足や腕、靴、顔といった外装部品となっています。 Q3 はヒューマノイドロボットが連続して行うバスケットボールのフリースロー最多数2020回を達成しました。 Q3 の外装部品は切削加工などの従来の工法では再現が難しい複雑な形状をしております。 Q3 の外装部品の特徴である複雑な形状を再現するために 3D プリンターが一番最適だというふうに感じました。 Q3 の開発に関わっていく中で単納機で製作するというところと複雑な形状を再現するかつ強度を向上させるために今回マルチジェットフュージョンの方式を採用いたしました。 HP ジェットフュージョン 3D プリンターは非常に生産性が高く材料の物性が良いことが特徴です。また違法性の少ないパーツ特性により最適設計との親和性も極めて高いというふうに考えております。そのため従来の試作領域のみならず最終製品の量産を視野に入れた導入ができる点を最大のメリットと考えました。 HP 社の推進するデジタルマニファクチャリングによって試作と量産が同じ工法、同じ材料で進めることができるため開発サイクルを劇的に短縮することへとつながり製品をいち早くお客様に提供することが可能となると考えています。今後 HP ジェットフュージョン 3D プリンターを活用して HP 社とともに 3D プリンターに合わせた設計やDFAMを推進させること、さらに二次処理などのアプリケーション開発を通じて日本のみならずアジアにおける最終製品への適用を加速させていきたいと考えています。